どうも、しんです。こんにちは。こんにちは、こんばんは。金崎英治。どうでした？面接は。めちゃくちゃ緊張しましたね。初めてですもんね。初めてなんですよ。コミュニケーション能力がやっぱありますね。会話のキャッチボールが上手いですね、面接で。いやいやいや。YouTube って結構いいっすね、そういう点では。カットできるから。そう、カットもそうだし、僕撮るときいつも一人とかなんで、自分の世界に入れるからいいですけど、はい、こんな困惑した硬い空気というか、もうなんか慣れなかったですね、ちょっと。いつも家族だから、結構、容量とかわかるけど、初めて会った人だと緊張しますよね。そうなんですよ。俺 YouTube 消えたらおしまいやなと思って。確かに、でも YouTube ある限り大丈夫だと思うんで。ということで、今回はですね、金崎英治は社会不適合者なのかってことをテーマにお話ししたいなと思ってるんですけど、はい。ただ YouTube への姿勢とかすごく真面目で、他の職業についても何かしらの形で絶対結果は出せると思うんですね。いや、それはないと思います。多分俺は宝くじが当たっただけのようなもんなんで、たまたま始めるのが早くて、たまたま興味持って中学の時に運で成り上がったようなもんなんで、今、大学4年生じゃないですか、はい、今後どういう風にキャリアを考えてるとかってあるんですか？登録者1000万人いきたいですね。おー、だからそれ現実的にいけそうですよね。いや、いけないですね。じゃあ YouTube はもうずっと続けていこうって思ってるんですか？ YouTube はそうですね、亡くなるまでは続けていこうと思ってます、うん。じゃあ実際その就活とかも、親からしなさいって言われたりするかもしれないけど、はい、今はそこまで考えてないっていう。やっぱ一度きりの人生なんで、自分のしたいことやりたいなと思って。だからそれが YouTube でもあるかもしれないし、就職活動でどっかに勤めてやるかもしれないから、今後は分かんないっていうことですよね。ただ結婚するときとか、彼女の親とかにどんな仕事してるの、 YouTuber ですって言ったら、ちょっとなんか、いや、それは煽れ火の目で見られそうな感じはしないじゃないですか。確かに確かに。僕らの世代だったら、全然 OK ってなりますけど、ちょっと上の親とかじいちゃん世代になってくると難しいじゃないですかね。結婚したいと思ってますか？あ、もちろん思ってます。何歳ぐらいで？30歳手前ぐらいですかね。あ、じゃあまだ10年近く猶予があるから、ね、とりあえず YouTube 頑張り切って。そうっすね、っていう感じですね。その時代が追いつくまでやるっていう感じなんですね。そうですね。地方でやっててもどうしてもみんな東京行きがちじゃないですか。行きがちっすね。行きがちじゃないですか、はい、石川県の YouTuber ってかなり少ないと思うんですよね、特に、はい、寂しいとか、もしくは東京行きたいって思ったりしないですか？ないっすね。僕あんま寂しいっていう感情がないんで、一人結構好きなんで。ああ、なるほど。一人暮らししたいって思ったりしないですか？ああ、思いますよ。けど今までいいかなみたいな。うんうん、じゃあなんか寂しさは感じないですね。あんまりないっすね。グループ YouTuber やったらグループの中で人間関係で悩むじゃないですか。一人やったら一人だけの葛藤みたいなとこありますけど、それ合ってるか合ってないかっすよね。僕ちょっと団体行動苦手なんで。いや、それはそう、今日お話ししてとても感じてます。だから今はずっと石川県でやっていこうっていう。そうですね、孤独にやっていきます。しかも石川県の中でも結構田舎の方だしね。そうね、田舎の方ですね。何中ですか？笠間中ってところ。ああ、小正町中学校。全然聞いたことないです。小正町中学知らないですか？知らないです。県のこの小正町中学？小正町中学校。全然知らないです。マジですか？今生まれて初めて聞きました。小学校は？石川小学校での。ああ、ですね。ババ小学校です。バカ小？ババ小学校です。あ、なんかそれ聞いたことあるかもしれない。東茶屋街の近くのアポです。めっちゃ都会の方ですね。そう、金沢の中では都会の方ですよね。じゃあ1日のスケジュール的にはどういうスケジュールで生活してるんですか？あ、そうですね、もう昼夜逆転しますね。コウモリ生活です。何時に寝てます、いつも？朝の6時5時とか。朝の6時5時に起きて、昼過ぎに起きて、で、動画撮って編集して寝るって感じですか？そうですね。じゃあ、マジでずっと YouTube をやってる生活なんですね。いや、かといって遊んだりもしますよ。うんうんうん、遊んだりもしますけど、本当もう気分ですね。なんか完全にじゃあクリエイター気質というか、絶対就活しない方がいいと思います、僕は。ちょっと社会にも迷惑かけてしまうかもしれないですしね。絶対に取り返せないミスとかしそうですよね。しそうっすね。いや、本当しそう。いや、マジでしそうっすね。中間管理職になるべきじゃないですよ、絶対。YouTuber ですよ。しゅんさんは、もうなんか自分で会社してるんですけど、今。そうです。なので、就活も僕もしないんですよね。ああ、じゃあもう同じロックな人生です。そう、ロックな人生で、ちょっとお互い相談させてください。YouTuber でやってるじゃないですか。次、人事の人より全然稼いでると思うんですよね。どんぐらい月稼いでるんですか？あ、月の月収ですか？はい。結構、月によっては変化ありますよ。はい。アドセンスだけだと案件ですよね。でもやっぱり昔はやっぱ4分とか3分の動画しか上げなかったんですけど、今去年一昨年から10分以上の動画アップするようになって、で毎年やっぱ分数が増えていってるんですよね。だからやっぱり大学1年とか高校時代よりも収益はめちゃくちゃ上がりましたね。ああ、やっぱりもう今今年が最高潮ですね。いくらぐらいなんですか？
その月にやっぱ落ちて変わるんで、うん、それこそやっぱ8月とか3月とか、はい、単価上がってめっちゃもらえるとかあるし、うん、まあ、どのベンツとは言えないですけど、そのベンツ1台ぐらいじゃないですかね。おー、いや、それは就職しない方がいいっすよ、絶対。頑張ります。そうっすよね、就職しない方がいいと思う。やっぱしっかりしてますね、でも言葉の使い方とか。いや、僕多分普通だと思います。だって僕ちょっと、あ、それいるよって、はい、ハロウィンの動画で一回僕出たじゃないですか、はい、あの時マジベロンベロンに酔っ払っとって、はい、で、動画ネタ覚えてます。覚えてます。で、俺めっちゃ、俺初対面でクソタメ口使ってるんですよ。あ、ガチで、すいません、申し訳ございません、本当にマジのこれ謝罪です。はい、めっちゃタメ口使ってるんですよ、ね、めっちゃ酔っ払ってた、あの時。懐かしいですね、ちょうど1年前ぐらい。僕酒弱くて下戸なんですけど、はい、ショット飲まされてマジ本当にタメ口初対面で使っちゃって。全然それ本当すいません。いえいえ、まあ、同じ石川県のYouTuberとして追いつけるように地道に頑張っていこうと思います。こちらこそ、また機会があったらよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。バイシャー。